シャドウのピンクのシャドウをまぶた全体に伸ばします。次に白のハイライトを目の中央の高い位置にのせます。右下のブラウンを目の際、目尻から3分の1ぐらいの長さで内側に向かって細くなる感じに入れます。で、最後にゴールドをまぶたの下の涙袋に沿って入れます。下まぶたに沿って笑った時に高くなるような位置を目安に横長に入れてください。アイラインはペンシルのブラウンでまつげの隙間を埋める程度です。ベビーメイクなのであまり化粧感を出したくないので下は描かずに上まつげの間だけで大丈夫です。マスカラはベースとマスカラを両方使ってボリュームをしっかり出しましょう。アイブロウは太めでストレートな形に整えることでメリハリのあるメイクになります。リップはピンク系のリップを選んでそのまま唇にのせます。輪郭はリップの角度を使ってラフに取る程度に。上からリップグロスを中央にだけのせるのがポイントです。チークは目の下の三角ゾーンにふんわり丸く入れると可愛らしい